競馬でプロの木屋でした。ではここで今日10月7日の誕生日の花、そして花言葉をご紹介しましょう。花はコスモス、日本での呼び名は秋桜。花の植物です。花言葉は2つあります。1つは調和、もう1つは言葉の真心です。コスモスの学名にはギリシャ語で宇宙、そして調和という意味があります。美しいという意味の言葉の語源にもなっています。それがそのまま花言葉になっています。1800年頃にはイギリスに渡り、日本には明治時代の初め頃もたらされたと言われています。何かもうすっかり日本の花のような印象のおなじみの植物となりました。あちこちでコスモスの原型が見られます。近年では品種改良も進み、早咲きの種類も多くなりました。花の色も赤や白、ピンク、そしてバイザー色や黄色のコスモスの花も見られます。今日10月7日の誕生日という方、本当におめでとうございます。どうぞ時が良い日でありますように。今日10月7日の誕生日の花はコスモス、日本での花屋は秋桜です。他の植物です。花言葉は情熱、そして乙女の真心です。南春夫さんへのお便りをいただいておりますのでご紹介しましょう。仙台市にお住まいの